あの青山選手とか、はい、丸山選手がいるので、はい、その選手がどこまでボールをキープできるのか、はい、まあ、その辺かなっていう、あの最初の見どころはそこかなと思ってますね、はい、うん、さあ今第1ピリオドキックオフしました。さあ左から右に攻めます赤色のユニフォームがボアルース長野。さあ早速チャンスか。さあ大きく弾き出す、いけたらといいと思ってますので、ぜひともねたくさん行っていきたいと思いますので。そうですね。でもあの稲葉さんフォローじゃないですが、はい、名古屋と長野あの言い間違え言いにくいですよね。長島にですよね。スピードありますし、すり抜けていくような感じでね、はい、相手の圧力を逃したりできますので、まあ、チャンスメイクに期待ですね、はい、長野も非常にあのバランスのいい、ね、セットがね、ここボールしっかりと対応します長野。いやこのスパウト選手もね、はい、まあ、徐々にフィットしてくると思いますし、はい、やっぱねタイでは僕も何回も戦ってますけど、あ、そうですか、決定力がありますしね、はい、もう大事なところで点取ってくる選手なので、はい、注目ですね。稲葉さんからしましたらどのような目していきたいです ね、 でね、はい、ありがとうございます。さあそのスパウト叩いて前でボールを奪った、ここあのボールでもう一回受けた時にね、はい、シュートチャンスになったと。でも、まあ、ね、この試合3000個目なんで、みんな目指しているのは、はい、ぜひみんなで盛り上がっていければ。そうですね、先ほど夕飯食べてる方も、はい、多分お茶碗1個片付けられないでしょうね。そうです、結構特徴的で、はい、かなり長野の選手はゴールキーパーのスローの時に、はい、わーこれと荒巻き、あ、よく戻しました、しました。さあファールになりましたですかね、この奪われた後のこの1回こう掴んでるところですかね。そこでファール、どこっちにどう来るのか。ヘピーター村山よく反応した、うん、これを見せれている流れになっている。そうですね、はい、さあここシュート入った。いやまさにですよ、この前からの、はい、プレスですね。今ペピータ選手の前プレーなんですけど、はい、まあそこでしっかり、そうですね、こういうところをしっかりと、はい、まあ、連続で下に名古屋リード、まあ、どちらかというとこれは自分たちの形ですよね。この今のピボ当てして落としてシュートとか、はい、これは自分たちの形なんですけど、まあ、先ほどの西谷選手の先制点はそういうところのリアクションでゴール奪えるとね、本当にこう試合運びが楽になってくるので、はい、さあここだから名古屋がね、名古屋もこれでまたさらにねボールをポゼッションして、はい、相手はどちらかというとこう、さあここもしっかりとディフェンス対応しています。さあ、まあ、今のもねペピータ選手のディフェンスですね、はい、さあ西巻刺さずに行きたいですよね、はい、おっとまた抜き、ここパワーがありますペピータ。勝ち点1点でも積み重ねていきたいところ。さあここ で、 そうです、今のはファールですね、はい、4つ目になりました、はい、まあ、ペピータ選手から、はい、今 の、 ポンって簡単に当たっちゃってますけれどもピボに、はい、まあ、そこをちょっと左足側に切ったりと。さあここ抜けれるかといったところ、うん、名古屋しっかりとディフェンス対応します。いや激しいクリアですよね。ベンチにいる選手たちがあれびっくりするんですよね。びっくりしましたね。精度と、まあ、大胆さですよね。大胆さ、はい、そういう大胆さを表現体現できるかといったところでございます。そうですね。さあ第1ピリオド名古屋が1点。さあここからファウト、ファウト、村山よくナイスボレイロです。このアルトゥールのパスもすごかったですけど、ね、柔らかい乗っけてますね、いいステップに乗っけて、あ、ここ左足ね、このプレー再開気をつけたいですね長野はね。さあ村山ナイスキーパー、守備範囲も広い、まあ、しっかり距離を縮めることでね自分の間合いにして体当たるところまで寄せてますよね、はい、さあここ、さあここ、おっと、おっと、ゴール前、シュート、よく通った丸山選手だ。
そして非常に、ね、本当に面白い試合になってます。そうですね、現在1位の名古屋対現在、ね、最下位に沈んでいる長野の試合ですが、長野が非常に素晴らしいプレー、そして試合、はい、運びを見せてくれています。コンパクトにやってますよね、はい、稲葉さんがおっしゃる長野は、まあ、これを最後まで残り20分体現、はい、表現していくということですよ ね、 そうですね、まあ、この、ね、斜めのパスピボ当てがすごい、はい、入ってきますので、はい、トレーニングしているので、ね、さあここチャンスシュート決まった、荒牧太郎、縦当てて配置行ってヒールですね。ヒールで本当にこう止めてますよね。止めている村山、いやーすごいってことでした。ここはまた村山、ベネジオがねしっかりと裏狙ってきますが、うん、特にねホームで、はい、長野のサポーターの方たちは、はい、ワクワクしてるでしょうね。そうですよね、はい、さあここカウンターに移れる、おっとさあシュートで終われるか、いやー西谷がしっかり戻りが早い、坂井がシュートを打てるかといったところでした。今ねいいパスでしたよ、いいパスでした、ね、いいパスでしたけど戻りが早かったですね。あー来た、うん、うわーペピーター、これがねペピータ選手の、まあ、得意の形、はい、順なんですね、はい、早いですからね、ゴールキーパーも見えない隙間から出てきてるので勝ち越しに来ると思うので、はい、まあ、そこをねカウンターでどう跳ね返すかっていうのも大事になってくると思いますね。そうですよね、はい、先ほどセットプレーもそうですが、第2ピリオド始まった時はね素晴らしい連携からね、そうですね、点も取ってますから長野。さあここね最後までしっかりと対応していく長野。さあこのスパウット、稲葉さんがおっしゃる得点能力の非常に高い選手多くなると思いますが、今のもね、はい、うまいですよね、アウトサイドで横パス出す手を狙っているこの長野が、ああこういうところも気をつけたい。ペピータがディフェンス対応する。さあここチャンス、おっと素晴らしい、うおーゴール、これは一瞬の隙つきましたね、田口剛、そうですよね、ここ西町がシュートと見せかけてでダイレクトでよく打った。本当長野としてはここ気をつけて集中していきたいですよね、こういうところね。打たれましたが、スパウットに打たれました。本当にこうそれに値する、そうですよね、素晴らしいプレーを続けてますし、さあここ荒牧、荒牧中に冷静さが彼らにはあって、はい、しっかりとこう一番点を取れるところ、ここ柳一番点を取れるところの選択っていうのをね、はい、ところでしたが、ディフェンスに追われます長野。さあ面白くなってきましたね、面白くなってきている、本当に面白くなってきている。さあしかし、うん、名古屋もリズムが、さあ戦っています。さあここ最後まで足を、さあ対応する柳井がこのガッツポーズ、柳井選手よく今自陣のゴール前には誰もいません。いやここすごい、すぐに決めてきた名古屋、いやもう本当ちょっとでも隙間が空いたら、はい、いや本当にちょっとした隙間、コメントにも入ってますけどね、はい、なかなか見れないと思うので、そうですよね、いやーすごい、あーっとここ冷静だな、インサイドで決めてきたペピータ、逆転、体の向きとかこのこうね、横向きながら星翔太選手に当ててるんですけど、そうですよ、ね、一疎通と、はい、この度胸ですよね、ああいうところにパスを入れてもね、こう、この斜めのパスがね一発で、うわうまい、ポストブーメランなんですよ、3対2、ああよく止めた、さすがですね。そしてまた名古屋、さあ丸山しっかり戻るですし、さあそしてね観客のねお客様がこのようにね最後まで祈ってますから、うん、さあ残り時間1秒、さあここで試合が終了しました。いやご覧いただきましたようにボアルース長野対名古屋オーシャンズの試合、3で名古屋オーシャンズが勝利で終了しました。さすがの一言ですね。試合をハイライトで振り返ります。